あ、どうもガスパと申します。よろしくお願いします。今回はですね、こちらのゲームをプレイしようじゃないかと思っております。ヘルブレードというゲームなんですけれども、ヘブンリーソードとか DMC デビルメイクライのね、制作者たちが作ったと言われているゲームでございます。ゲーム自体はもうほんと2017年に発売されてたんですけれども、まだ日本ではね、この Steam 版しかないと。で、海外ではすでにですね、PS4 版が発売されてるんですけれども、グラフィックが非常に綺麗だと、とても好評なゲームです。早速プレイしていきましょう。Hello. Who are you?Welcome. You're safe with me. I'll be right here, nice and close, so I can speak without alerting the others. Let me tell you about Senua. Her story has already come to an end, but now it begins anew. What's happening?It's breathing. He knows she's getting closer. He can feel her coming closer. She's getting closer. This is a journey deep into darkness. There will be no more stories after this one. What is she doing? Why is she doing this? They're watching. Why isn't she still coming? She's doing this for him. She wants to rescue him.He's already dead. I can feel you coming. Shh. Quiet. Oh, how rude of me. I never told you of the others. You hear them too, right? They've been around ever since the tragedy. Well, that's not quite true. Some are old. Some are new, but they've changed.I think the darkness changed them, just like it changed her. Look around you. Can you see them? Over there. Why isn't she looking? Why aren't you looking? He's in Helheim. Look. Up ahead. Helheim. You see it too? You promised you gave me. Yes. It is real after all.She's finally arrived in the land of mist and fog. The place the Northmen call Hell. Turn back. Go back. It's not safe. Go back. It's not safe. It's there. Look around and you will see them. The drowned, the sick, the slain. Here they lie, rotting in the fields and rivers of hell. But the dead don't always lie still here. This is not a place of rest. I can't do this. Go back. They're going to do that to you. Can you see them? They're going to do that to you.What is she thinking? I can tell you. She's afraid. Wouldn't you be? You'd think she would get used to it by now after so many years. But the darkness, it just builds onto itself, growing stronger, towering over her.
You might try and ignore it. Turn away. It's always there, just out of sight. Where you're most vulnerable. It's like it knows that just enough light is all you need to see its suffocating power. You might think she's brave to go on this journey on her own. But it isn't bravery that drives her. Bravery only means something to those afraid of death. Then it was fear. Runs far. Far deeper. No one will judge her. No one will ever know. Oh, she heard us. There's no going back. You can't do it. Senua pushes away a world that conspired to cause so much suffering. There's nothing to go back to, and worse to look forward to. Why don't you join us? Maybe you too have a part to play in this story. お、いける？喋れる俺。喋らしてそろそろ。うわー、もうさっきから見てたけどこれ。もうグロ注意ですね。完全にこのゲーム。とりあえず歩きましょうか。いや、グラフィック綺麗ね、本当に。これは何？セーブポイントかな？なんすか？え、なんすか？なんもないよ。何もアイコンも出てこないし、まあいいや、先進みましょう。飛び越えられる？あ、勝手に飛び越えてくれると。はいはい。おーい、おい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 、マジか、奴らが来ている。臆病者よ、され。いや、あのこういう顔は本当に怖い、俺マジで。暗くなってるし、走らないと。なぜ彼女は走っていない？いや、あのコマンドを教えてください。じゃないと俺走れない。あのダッシュとかないのね。あ、ダッシュ、あ、ダッシュ走れたわ。え、あ、風なのか。今回はそうはならない。何？見える？あれがヘルヘイム。彼はあそこにいる。感じられる。霧と霞の大地、老いた愚者は正しかった。彼は何と言ったかしら。ヘルの大広間や担当の川が横切っている。彼らはあの地はヘルヘイムと呼ぶ。彼は失われた。お前に彼は救えない。どこにいる？疑いの余地はないわ。闇の源はヘルヘイムにある。そしてそこで女神ヘラが彼の魂を抑えている。お前は決して彼を見つけられない。おお、向かうと。行こうか、ちょっと行かしてよ。あ、
まあどこまで行こうかね。とりあえずまあ多分最初はねチュートリアルみたいなものがあると思うので、まあチュートリアルが終わるぐらいまで霧のいいところまで行こうかなと思っております。拡大できるんだけど、でこれで走るとこれだけしかない今のところ。コマンドはこういうのは何もないし、この木とか何もないよ。あそこに行けと。ここを登るにはどうすればいい。マジで登るにはどうすればいいの。あ、ここから行ける。だこれは何なのだから。ほら、何もできないんだよ。うお、あ、びっくりした。なあ。何私の物語を忘れるな。なぜならお前の闇はヘルより来ており、お前の運命はヘルと繋がっているのだ。あ、マジでこんな、言ってくれないと。なんだ、一番最初逃したわ、俺。And your fate lies there. 何も教えてくれないのな、本当に。上に行け、登れ、上に何かがある。はい。行きます。よし。You must leave the Isles of Orkney across the Eastern Sea and find a road that leads north and down through the dark valleys.OK, OK, 分かった。9日間走れば巨大な川に行き着き、金で覆われた、金で覆われた橋が見つかるはずだ。ヘルに至る道はそこから始まる。金でって、ちょっと本音が出ちゃったよね。はい、下行って。よいしょ。もうちょい早く走れないのかね。お危険だ。殺さないでくれ。私は奴らの仲間じゃない。隠れてただけだ。その方が長く生きられるからな。二度と奴らに捕まりはしない。絶対にだ。待った。お前は誰だ。わあわあわあ、何？何？誰？ドゥルース、あなたなの？私の話を聞いた北の民よ。私をドゥルース、嘘つき、老いた愚者と呼ぶ。だがドゥルースはトゥルース、真実なんだ。何言うてんの。また会えて嬉しい。誓いを守っこの人生で、そして次の人生でもお前を導くため、私のヘルの物語を語ろう。お前が私と歩くなら。何あいつ。古きとも読めなかった。クソ。内なる目に集中しろ。お前には何も見え、何もないように見える。魔女の鏡も見えなかった。ああ、教えてくれよ、ほら。だから教えてくれないもん、ほら、何も。俺これ自分で見たもんね、さっき、ほら。見えるわ。シンボルだな。精神の目で覚えておけ。似たものを見つけて門を開けるんだ。覚えておけと。これを見つけろと。似たものを見つけて門を開けろ。な、俺戻るんですか。いや、もう謎解きが多そうだな。いっぱいあるやん、このシンボル。ほら。ほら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 。え、めっちゃあるだよ。あった。あ、ここに合わせろと。門を見ろ。そしたら開くはずだ。お、今この状態で門を見れば。見しても、でこれが合わさった時よ。ほら来たね、開いたね。門の先には何がある。うまくいった。はい、行きましょう。雨降ってるよ。さっき晴れてたのに。はい、登って。まあとりあえず上へ参ります。本当にCarry my stories with you, and together we will make the Northmen feel our fury. おお、あ、怖っ。高いとこ無理な人はきついね、これ。字幕は消えないの。おお。はい。行きましょう。どんどん近くなってるけど、あれに。まあ、とりあえず向こうに向かえと。え、行ける？わ、怖。あ、でも俺はただ
左スティックを前に倒せばいいだけ。ちょっと待って、嘘。死ぬとは思ってなかった。はい。ガチで俺がバランス保たないといけない。てか画面も勝手に動くからさ。ちょい。OK。はい、行きましょう。さっきここで落ちたから。でもここでね、ほら敵とかに襲われたらもうどうしようもないじゃん。絶対落ちるよ。あ、はい、これ見て。死者の世界はロキの娘、女巨人の女神ヘラ。あの進みながら言ってるから俺見れない。え？どこ？あ、降りる。はい、降りてください。In all of the nine worlds, only Hela can resurrect the dead. ヘラってすごい人なんですね。それは分かったよ。はい。よし。暗いな。開いて。戻れ。ヘルヘイムへの門は生と死を分かつ。あれはヘラ自身の総称なのかしら。半身が腐敗したヘルヘイムを支配する女神の顔。彼女は彼を見つけなければならない。押せ、やれる、お前ならやれる。うん、押して。誰かいる？闇だ。お前は彼を私から奪った。お願い、彼を行かせて。お前が欲しがっているものをあげるから。もう抵抗はしないから。彼を返して。何？愚か者め、死ぬぞ。何？おお、来たね。はい、バトルだよ。何？うわ、めっちゃ強そう。何こいつ、どうすりゃいい？あい、なんか、あの、攻撃コマンドなんも出ないの？ちょ、待って、あい、だーい。とりあえず切るわけ。あい、あい、ちょっと待って、これ？あ、これで回避？これで回避で？これは？あ、蹴り？お、あぶね、あぶ、てめえ、おら、これは？あ、なんか、強攻撃みたいなやつ？あ、オッケー、わかりました。これで、弱攻撃で、強攻撃とうまく組み合わせながらね。オッケー、はい。イエーイイエーイおイエーイあれこいつさっき俺殺さなかった？死なねえのか？おい、向かってこいと。おい、行くぜ。おい、どうやおい、いやーイエーイ、はい、どうよ。おー、あ、これでガード？何ですか。おらー、来た、パリ、なんも聞かねえ。おぶの、ええあい、つい、つい、うわ、いや、ちょっと待って、あかん、ちょ、気をつけて、後ろ、おー、ぶの、いや、ちょっと待って、なんも教えてくれねえじゃん。あ、右下に書いてあるね、高速攻撃、強攻撃。なんで、こういうメニュー開かないと教えてくれないの？まあでもね、ある程度合ってたよね。なんとなくやってたら合ってた。で、何これは？ちょ、危ない、よし、ダーン、デイ、うわ、
あ、なんだ、負けイベントが。なんで言ってくれよ。あー、痛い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 、もう、うわー、これサムネだわ、完全にこれサムネだわ。あ、うわー、痛い痛し、どうすんの、めっちゃ切られてる、すげえ目合ってるんだけど俺と。これから訪れるものを見たのかしら。え、かわいそうなセヌア。え、闇は取引をしない、ただ腐敗させていくだけ。彼女を捕らえた今、思考に侵食し魂の台座を犯す。彼女の全てが失われるまでね。いや、なんちゅう運命だ。うわぁ、suffering will have been for nothing. It's just a matter of time. 開けて開けて、もう行きましょう、とっとと開けて。あなたが失敗するたびに闇の腐敗が広がる。この腐敗がセヌアの精神に到達すれば終わり。え、そして全ての歩みは失われる。おお、最も過酷な戦いは心の中で行われる。彼女が敗れるたびに闇の腐敗は広がり、やがて彼女の魂を奪ってしまう。それでも今はまだ自らの精神を保っている。そして彼女は誓いを成し遂げる。何を犠牲にしてもね。いやー、ちょっと重すぎるわ。セヌア聞け、ヘルヘイムはこの門の後ろ。まず門を守る神々、炎の神スルトと幻惑の神バルラウンと対峙しなければならない。お、ステージですね、ここから先。わ、マジか。あ、攻撃とか何もできないね。わかりました。え、どうしようかな。あの、どうしましょう。いや、どうしよう。ちょっと、めちゃくちゃカメラ目線だけど。じゃあね、うん、キリもいいんで、今日はこの辺までにしておこうかな。チュートリアルも終わったし、ある程度操作はつかんだんでね。で、次回からは、炎か幻惑の神かっていうね、まあ、ステージ行きます。はい、じゃあ、どうもご視聴ありがとうございました。さよなら。